うんうん。こんばんは。時刻は17時を回りました。1月14日日曜日、ウェザーニュースライブイブニングのお時間です。この時間の担当は檜山雅也です。3時間どうぞよろしくお願いいたします。引き続き生放送で最新情報をお送りしていきます。今日は移動性高気圧に覆われて、西日本東日本では穏やかに晴れましたね。東北北海道もこの時間帯日中落ち着いている場所もあるものの、